あ、美咲も共に踊ろうじゃないか。美咲ちゃん、お疲れ様。はい、お水だよ。カノンさん、今は天使に見えるよ。みんな美咲ちゃんに喜んでほしくて、いろいろ考えたんだ。ま、気持ちはすっごく伝わりました。好きな映画ってことは、リアルじゃない方でよかった。